YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。今回はですね、少しエアガンの豆知識動画といたしまして、今回も登場しましたこちら、ハマスの、わかりますでしょうか、パッドプレートですね。他の電動ガンにも結構あるかと思いますが、パッドプレートが劣化するとですね、このようにベタつくことがあるみたいです。調べてみるとですね、どうやらゴムの加水分解によって引き起こされるみたいで、このベタつきにお困りの方が結構いらっしゃると思います。そこで今回ご紹介したいのがこちら、薄いアルコール無水エタノールというものです。こちらね、もちろんこのベタつきも取れますし、インナーバレルの清掃や白金などにね、浸食する石油系のオイルと違ってゴムや樹脂に優しいのでね、同時に最適だというふうに聞いておりますが、残りづらいという点において多分インナーバレルの掃除には勧められてるんでしょう。というのも、無製品には使用しないでくださいという注意書きがあるので、パッキンには良くないかもしれないですね。ただこちらもう一目瞭然です。ティッシュを用意して、ここがね、これで掃除したところなんですけども、もうもちろん使わないですよね。でこのベタついてるところにやると意外と残らない、まあ、このようにね、ティッシュが貼り付く、意外と残らないけど、まあくっついてることは分かると思います。今の動きでね、このように貼り付くんですね。このようなベタつきを取れるかどうか、ちょっと実験してみたいと思います。でもまあここにもう出てるんで分かるんですけどね、ちょっとやってたらね、試しにちょこっとだけやろうと思ったら楽しくてどんどんやっちゃいました。エカブの掃除とかにね、よく僕利用するのがキッチンペーパーです。繊維がね、出ないのでね、ティッシュよりもあと破れづらいというので重宝しております。あと無水エタノールですね、結構目にするんでね、1個あると便利かと思います。じゃあちょっと掃除していきます。まあ、こんな感じですね。はい、じゃあ行きます。こんなに汚れが落ちます。ちょっと全体やっていきますね。一旦止めます。はい、というわけで、作業完了しました。どうでしょう、先ほどという同じようにティッシュを貼り付けてみても、もちろんくっつかないです。これ驚くほど落ちますので、ぜひやってみてください。細かいところはね、こういう綿棒にタノールつけてやるとやりやすかったです。結構ね、最後の方まで残るんですけど、何回も何回もね、この黒くなったら取り替えてってをやってるとかなり綺麗になります。まあ、こんな感じで綺麗になるので、明らかに変わるので、ゴムのパーツのベタつきにお困りの方はぜひ試してみてください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。